おはようございます。今回マイさんがずっと行きたがってた慶州に行きます。ちなみに今年 APEC 首脳会議が慶州で行われるらしい。真の千年の人、歴史と伝統が守られている都市なわけですよ。韓国の京都って言われる歴史都市なんだって。白銀の都として約千年以上の歴史誇るらしい。慶州って屋根のない博物館。

もう全部が絵になるなんか歩くだけで風景を撮りたくなる。どどね、すすすごごごい。ここもごいいい。いい <laughs>。いいい中入っってももも素素敵敵だだね。ここここここよ。全部じゃゃん。めちな。ののの。曲うううううう好きやだし。<laughs> <laughs>

ごぼうキンパ。ごぼうキンパだって。めっちゃいい匂いだね。はい、い皆さんご一緒に。絶対美味しい。わあ、いいね、この街並み、本当に。本当全部低いね。だから、なんかさ、空がさ。すごい低い。そういうこと、来ました、来ました。来ました。 まあね、この青い空にこの主骨？わ、これすご,すごい。すごいね。すごすぎる。すごいねでも本当。ほんとなんか出るもんにはね、うん、神羅王朝の王たちの墓が集まってて、うん、王たちのお墓の中に、うん、その当時の文化を象徴するなんか貴重な高貴な物とか、うんうん、そう。 すごいなここに眠ってるってことだもんね作ってもうすごい時が経っとるわけじゃんちゃんとそこをさ、ね、韓国の方たちが整備して大事にしてやってるっていうところがすごいよねうわっすごい見てこのーでバッすごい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  うん、めっちゃ綺麗。すご。赤んだね。なんか入らせるかどうか。わあーすごい。近い桜が。すご。あお墓、えーす。すごい。すごい。なんかずーっとここにいたくなる感じがする。 なんかシ羅の歴史を感じながら散策できるスポットやね、うん、落ち着くこれを無料で開放していただけるなんて素晴らしい、ね、すごいな本当にあったんだもんなあ、あそこがまさかフォトゾーン<あ>わ良さそう,、えー、そういやこれはすごいすごすぎる また来た町よ。もうもはやまだ一日目一日で半日。なんかまた夜景がさこの半夜映える。なんかいいねこの町めちゃめちゃいい。もう本当に何回も言うけどさ低いから本当綺麗だよね。あね何回も言うけど空が広い。本当に。うマジ冗談抜きでガチですごい。でも見てこのなんかも色とか。 めっちゃ綺麗。すべてが芸術。わ、すごい。なんか綺麗。いるとね、夜で全然違う。違う。わ、すごい。めちゃめちゃ綺麗。めちゃ綺麗。なんじゃこりゃ。やば。すごい。なんあの水面に。やば。ライトアップだわ。何ああいう 見るより、目で全然違うこれさんかさ韓国のさ伝統技術が使われててんか一回なくなったかなんかなんだよねで2018年に復元されたらめっちゃ幻想的すぎるなんじゃこりゃこれ見て桜とさこれ川でしょ私もあそこいいねこれってさザ・キング そそそうそうそうやっぱりなんか水面に映ってるっていうの <laughs> なんかより幻想的綺麗,綺麗ちょっと待ってよめっちゃ写真映えする綺麗すぎる <laughs> ホントここでいいかも10月か11月今度はさ紅葉の季節だからさ本当トにまたいいと思う、うん、さあ初日もう早くも終わっちゃったけどホンに見かったうかどうだったなんか昼見るのと夜見るの、うんうん、で全然雰囲気が違うから、うん、もうどっちも捨てがたいあの日り <laughs> と本当に夜のライトアップさが違うしまたこの古墳のここの周りとかももうんか本当ただただ圧巻圧倒されていやきょんじゅって歴史があるなっていうのがんかここは本当に1回は来てほしいねみんなに何回で来たらいいんだろうねこんな何回も韓国来てんのにさマジでやっぱんかきょんじゅうって全然違うね 大事。うん、じゃあとりあえず今日は戻りましょう。はい、<laughs> おはようございます。今日は二日目です。今日はバスに乗ってマイさんが行きたがってたまずブッコクサ向かいます。<laughs> 到着しましますごいこの迎え入れてくれてる感じいいめちゃめちゃ綺麗。751年に作られ始め774年に完成十音に描かれている塔はサボータップシッタカプ現在のお釈迦様の衝動の塔がある。 触らなかっもののは極楽でない、ね、黄金の豚ね、あれ絶対触らないといけないよ1995年に韓国で一番初めにユネスコの世界遺産に登録されたお寺、えー、6つの国風や文化財などが見どころたくさんあっす,すごいじゃん 外国の方来てもよくわかるし、本当だよね。ありがたい交流のマジで。

町がそったかく、現在のお釈迦様のそうなんかさ、こういうのですらさ、すごいじゃん。このそうそう、そうなんよ。世界遺産っていうのがわかる。うわあ、超綺麗。めっちゃやばい。飛び出。めっちゃ綺麗。めっ,綺麗めっちゃ綺麗。すごくない。圧巻だね。あれ、あれ金もある。うわあ、ちもまたずてきー。 あそこっあ撮影は禁止って書いてあるえでも入っていいあ入っていいよ頭が龍で体が虎 <laughs> えめっちゃいい顔物しちゃったねこれも一人でさやっんだろうねすごい樹齢どれぐらいだろうねうこういう木も好きなんだずっとここに立っとるわけじゃん いろいろ見てきてるわけじゃん。この木がね。そう。うん、あ、本当だ。あれ。すごーい。うん、ごーいお花を触るといいね。うん、なんかね、やっ で巡る寺院とはまた違う。本当この壁一つ違うしはい着きましたきょんじゅの春といえば桜、うん、今日はこのとっておきの桜スポットに来ました、うん、そこを紹介します,すこの道沿いにはね約 2km にわたって桜が咲き誇ってるんだって、うん、なんかもう桜のトンネルみたいだ、ね、すごいねちょっと歩きたい<ー>歩きましょう なんかさ、この空とさ、もこの桜だわ、まあ。みんな撮ってるもんね。ね綺麗だよこれは。綺麗だわ。ここさらにトンネルがわかるか。これ。あ確かに。えー、さらにトンネル感ある。綺麗。綺麗です。わこっちからもいいね。またすごい綺、ね、麗。えー この季節だからこそのこの時期、ね。いや、そうねやね、まあ。今だけじゃん。<う>しかも桜がさ満開で楽しめるのが。うん。一週間だからね。一週間じゃん。素敵だね。なんかそのタイミングでさ来れたってすごい。すごいね。初めてじゃん。だってママとマイさん。そう。桜の桜。韓国の桜。初めて、ね。この間言っとったばっかだもんね。あの桜見たいなーとか言っていって。 そしたんかんとこんなスポットにまで来れるいうこう風がちょっとするけ桜吹雪でねわいいねここなんか夜も綺麗だろうねああ家族でな家族もいいけど本当恋人同士友達同士それだから桜ってすごいパワーだよね本当に綺麗綺もうすぎるファンリョンウォンファンリョウォンのボックキル ここのボッコキルっていうのが桜の道っていう意味だからああ、なるほどねボッそうそううわー見てここのうわー,あー、ま、わきれい今日また天気がいいからさ神々しいことフンソンデに向かいますあれだねママあ,あれだねすごい あちらが、チョンソンデに,になります。ちなみに、高さ約9メートルで、27層の石でできてるんだって。うんえー、数えてみようかな、ね、本当に。わあ写真撮るの綺麗もこ四角い窓、人入れるんだって。って<ー>最ぇだったっけの一番古い、現存している古い人さんの、うん、天文台って。すごーい。 本当にその時の人が作ったやつなんだ。確かにあの四角人入れそうな雰囲気だね。近くで見るとねここまで。えどうなってんだろうねなんか。一二三四五六二十七。おいた。行った。いや上の近くのね。おお。いやそれに耐えたってあるんだ。そうだ。あ絶対綺麗だねやっぱり夜に。なんかやっぱさ全部昼と夜みたいね。

どんぐんがおるし映像感ってあるやばいさなんかね名前の通りにね月が映るように作られたらしいよで月眺めながらお酒とか飲んでたみたいなすごいね 言ってたもんねうん、宴会するってね外国の人をおもてなししたりとかって言ってたので、うん、でもどこからも全体を一望できないって言ってたね、うんうんうん、それすごいよね韓国の複雑な海を表現したっ,ってさ、うん、それをさ、その時代の人たちが考えて作るって,って、ねうん、すごいまたなんか書いてある私が好き系なものが置いてあるあ模型じゃないうん全。全体があるあ本当だありがとう すごい。わすごい。ごいごいごいこれなんかライトがつく瞬間が見たいね。確かに,確かに、ね。本当にどんなんだったんだろうね。もうイメージ膨らます。すごいな。あったんだもんね。んこの辺も全部ライトアップじゃないあれ見て後ろも。 なかなか、ね、いお前はなんかどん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 本当に表情が変わってなんていう幻想的なのもうこのドラマで見たような感じめちゃめちゃ綺麗。こんな綺麗なものあんまり見られん。<laughs> だからこそ完成するこの景色、このなんか雰囲気っていうか、さ、そうそう空気感を含めて。ここだけなんか世界っいや、いや<当>別世界だね。私の思い描いてるチョナってさ、うん、でもあそこから、なんかこの池を見て、民の幸せとか、うん、あ、素敵。そういうのを、なんか願ってる感じなわけよ、うん。あ、素敵素敵素敵。だから、あそこのところから、チョナとママが、 なんか見て語り合ってっていう感じなわけめっちゃ綺麗バカ綺麗もうやばくないこれなんか感動するなんか感動とかで本当に言葉で表せなんかさ写真とか見るんじゃなくて目だね目で見ないといけない見てこの風寒さとか感じながら見て来て見てめっちゃすごいよほら マジでドラマ出てそうめちゃめちゃ綺麗もうあそこからチョナが見える私には<ょ>あそこにチョナ見えるチョナがこっちから見てみんなの幸せを見てもうどこから撮っても絵になるねすごい <laughs> 全角度から撮りたいよね <laughs> 本当360度も完成してるねうわ,うわ本当に

ねえ色変わるんだよね。うんねえそこもすっごい綺麗あれこれいやすごいめっちゃ綺麗来たさっきとまた全然違うさあ二日目終わりですけどどうでしたか。 一箇所目のブルグクサ。うん、うんもう世界遺産っていうだけあってめっちゃ良かった。本当にね。想像以上に見れちゃったね。見れたいや本当。本当ね。ンディンは。うわ。うん、あそこもさ、ああも角度によってさ、桜デザインも全然違ったじゃん。いや,うん、いやでもこんなに。 ところがあるんだなっていうのを今まで知らんかったからで今知れてよかったよねある意味マジでチョナの気持ちにタイムスリップでも本当に秋もまた来たいねいや来たいね季節で絶対見せ来たい来たいだからブルーブックさんもそうだけどトンガンとボルジも絶対違うと思うそうだねーのむのむ感動へっそり飲むのむ感動へっそり おはようございまーす。んにわせよう。おにわせよう。う <laughs> 3日目。3日目。今日は、ハノックカフェに行きまーす。ーその前に、にフンムコンボンに来ました。うん、舞さんがめっちゃ、来たかったとこのユシンさんのお墓にお参りしたくて。うわー。 すごいなんか壮大でもこの古墳はちょっと意味が違うわけじゃん王様じゃなかったわけじゃん使えたら、ね、元々王族っていうのはあったかもしれんけどう、ねうん、聖火が認められたから王様と同じような作り方にして祀ってまえたっていうところに大きな意,義が、うん、意味があるね。すごくない四代の王様に使えるっていうかさうすごいねすごくないでしかも九太良とかから守ったんだよすごい。うん 凄くなすごい凄い日にお墓わすごい太陽ユシン様じゃないユシン様なんじゃあんな雲を通ったのに…急に連れてきた…うわマジあったかい… <laughs> うわこれがシン守ったキムユシンちゃん軍様のご加護でない <laughs> すごい… 本当に急に日が出てきたね。なんでなんですごいね。わなんか鳥肌立つじゃん。すごいね。なんか上がった瞬間に出たよね。すごい。決めっ十二種なんかがあるって見たんだけど、馬じゃない。あるね。一個一個。十二種って聞いたんだ。で十二の方角から守ってもらってる。でもこれ全部にほらあるんじゃない？一つこれ。羊じゃない？あ奥か。そうだ。ここのことだ。 ほら全部十二で守ってるって書いてあったもんそう,だようわあ、すごいすごいねきょじゅの街がちゃんとさ見守ってるんだくださってんじゃないのこの人が本当に足をここにねー照れた瞬間のあのふわーって火、うん、がさしてさすごいよねなんか歓迎してもらった感じすね本当にありがとうございます本当にありがとうございますかもさんみだ あ、また太陽が。ああ、さようなら。そういうことだ。うわ、本当だ。マジですごいんだね。じゃ、来たかったんだもんね。そうなの。で、そういう心が伝わったかもね。うん。世代を超えて、時代を超えて。名残惜しい。なんか、後ろ髪引かれて。到着。なんか、すごいね。すごいね。めっちゃ可愛い。 レモン生姜茶、日本が食べてるねこれめっちゃ美味しそうみかん生姜、ラズベリーヨーグルトだってお坊ちゃんにしようかねランジってどういうことお坊様のデザートと呼ばれるほど貴重な伝統をそれデザートこれこれこれ、これ食べたいこれね、これ絶対食べなきゃわぁ、すごいかわいい 어... 전지... 아, 음아 그런지... 두손이 음. 아! 맞지? 음~~~ 아, 좀있 이렇게 하면 이 음... 그릇이 크다 보니까 음, 음. 이렇게 향도... 아... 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 너무 좋네요 요거 같은 경우에는 착인하지 마. 금두기? 금두기 すごい。すごい入ってる。すごい入ってる。めっちゃ美味しいよ。うん。柚子の匂いもすごい。うん。こ、れちょっと食べてみる。すごいよ。めっちゃ美味しい。飲んで。ちょっとあ桜もごぼうも飲んでみたい。めっちゃ風味いい。そうですね。めっちゃごぼうだ。ほら、すっごい美味しくない。美味しい。桜は桜。 なんか。

優しいね。きなこって書いてあったから。あ、伊藤美。伊藤。あ、伊藤理。あ、これきなこあるじゃんこれ。だからみんなきなこ忠実。やっぱすごいハノクカフェ。しかもまたこの京二軒のハノクカフェってど全部ね。この外の見える雰囲気が全部そうじゃん。その一軒だけじゃなくて、でお庭もあってさ。こういうところで働きたいな。だからさ、時を大切にするハノクカフェなんだない。 はい、時間過ごせた。ああ、美味しかった。ご,たごちそうさまでした。デイフォー4です。ああ、寂しかったでな。寂しいね。ゆっくりちょっと上行って語りましょう,そうねね。ちょっと思い出に浸りたいと思います。<laughs> さて、何が一番三日間楽しかった。 全部良かったか景色もめっちゃ良かったじゃん着いた時から<ー>もう上の草木があってさ桜の花がバーンって広がってて、うんうん

私たちね <laughs> なんかさすっごい歩いたじゃん歩いた二万二万ぽいじゃん気になんかったね帰ってきてしまいました帰ってきてしまいました楽しいです楽しいめっちゃ楽しかったまた行きたいね行きたいねいいとこだったねいいとこだった絶対行きましょう絶対行きます,きますお疲れ様ありがとうございます